カレーラーメンいただきます。うまっ。ごちそうさま。やっぱあったまるわ。カレーラーメンごちそうさまでした。珍しくしけってる。いい感じにおき火ができたので、桜巻きをね、節だな。この匂いよ。自家製桜チップ、これね、めっちゃうまいんだこれ。つくでのね、なんだっけ、手作り村っていう道の駅で買えるんだけど、まあ焼いたやつも買えるんだけど、マジでうまいから行ってみたら食べてみて。よいしょ。こういけるか。こういこうか。でけえでしょうこれ。どう？よっ。いいね。で、おきにね。あらら。これ。うまいこといくかな。いいね。意外とできてるじゃん。いいいいいい。いいじゃん。で、これでいいんでしょ。よ
桜チップのスモおー、すごいじゃん。10分ぐらいやろうかな。さあ、自家製桜チップ燻製三河ソーセージオープン。熱っ、やば、絶対うまいやん。うん、うわ、うまそう。絶対うまいじゃん。これやべ、肉汁やべ。よいしょ。待って、別に焼けなくていいから。はい、いただきます。うわ、うまっ。うんめっちゃくちゃうまい。うんうまいうまい。大成功だね。燻製されたからか皮がめっちゃパリッパリ。ビール飲みてえけど今日は早めに帰るからダメよ。ごちそうさま。マジでめちゃくちゃ腹いっぱいだ。鉄板欲しい本当に。よいしょ。今日はね、愛知の薪屋さんでこんだけ買ってきた奈良くぬぎが40キロ、ミックスがね40キロと、これなんだっけ、杉ヒノキか2束と、あとね桜を11キロ2キロぐらいもらってきて3200円でした。やっぱね安い、最高で。今日野営してるここはねこんな感じよ。全然見えねえな。いや、あそこにね滝があるんだよね。広角だと、広角レンズだとあれだな。これこれ、ほら寒っ。やっぱ滝の近くって寒いんだな。
ほらどう、こんな感じ。場所はね秘密。うん、かわいいなうちのジムニーは。かわいいね。なんか意外と簡単に貼れたな。また今度はもっと貼りやすいところでこの貼り方の紹介でもしようかなと思います。サイズはね3メーターの5メーターだね。こんな感じで結構広く使える。めちゃくちゃっていうかめちゃくちゃ広い。普通に僕はここをねかけてってこう落として、バイクでねキャンプしたくて荷物を減らしたいなと思ってね。パップテント欲しかったんだけど、サイドウォール付きのパップテントってなかなかないんだ。あってもバンドックのソロベース EX 品切れだしクソみたいに高えし、まあこの貼り方でいいよね。全然前室もキャノピーっていうのか、これペグダウンしちゃえばクローズにもできるし、もうこの貼り方はまた紹介します。今日はこんな感じで、はい、またゆっくりして帰ります。じゃあまた動画よろしければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。